オコルゴは、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体、コマルカで、ルーゴに属する。ガリシア統計局によれば、2010年の人口は3938人。カスティーリャ語表記は定冠詞のないコルゴ。ガリシア語話者の自治体住民に占める割合は98.06%。オコルゴは、ルーゴ県の中央部に位置し、コマルカで、ルーゴに属する。隣接する。 自治体は、北から西がルーゴ、北から東がカストロベルで、東がバラージャと、ンから南がオパラモ、西が軍ン,ンである。自治体中心地区はオコルゴ教区のオコルゴ地区。自治体市長は、ガリシア国民党のホセアントーニオ・フェレーロ、ゴンサーレス。自治体表議員は、ガリシア国民党。7、ガリシア社会党。2、ガリシア民族主義ブロック。 にとなっている。お、これ後は38の教区に分けられている。ふとじは、自治体中心地区のある教区。ありがとうございます。